危機的状況をプラスに変える動画版日本語で USA。 アメリカ不動産を3人のリアルターがオハイオ、カリフォルニア、ハワイから読み解きます。こんにちは。こんにちは。もう一本今日はライブで行っちゃいます。頑張りましょう。オハイオ州コロンバスのひかりさんからコメントいただきました。3人のお話が分かりやすく毎回見ています。3人が思う家を高く売るためにホームインプルーブメントをしておいた方がいいところをトップ5を聞いてみたいです。ひかりさん、私お家買うのをお手伝いさせていただいた方なので、今すぐに売るってことじゃなくて、住んでいるうちにインプルーブメントして最終的に高く売れるのって何って聞きたいんだと思います。どうでしょう。はい、5つの箇所ですよね。まず、何しろバイヤーさんが買う、バイヤーさんなんで、バイヤーさんの立場になって考えてみましょう。で、まず物件見に行った時に、ロケーションとか価格高のロジカルな面とともに、イモーショナルな面ってすごく大事ですよね。無視できないですよね。で、お家入った時に自分がそのお家で実際に生活しているところが想像できるか。で、あとは霊感とかじゃないんだけど、見た時に、この家好きって思うのか、無理って思うのか、その辺の感情面ってすごい大事だと思うんですよ。で、直したらいいじゃないっていう人多いんですけど、でもなかなかそこまで訓練されているバイヤーさんっていないと思うんですよね。で、そこで私が思うのが、まず第一番目にキッチン。で、理想のキッチン見ると恋に落ちる人多いと思うんですよ。で、そのキッチンが古かったり、シミだらけだったり、生活感っていうのが出てたりすると、なかなかそこに自分が立って生活するっていうことが想像しにくい。で、しかもそのキッチンとか水回りって一番費用がかかるところなので、そのキッチンが綺麗だと、心もお財布も楽になると思うんですね。そのバイヤーさん自身が。で、それと近いのが、ナンバー2、バスルーム。で、これ、キッチンと一緒で非常に一日に何回も行くところじゃないですか。だから、とっても大事なところの一つだと思います。で、あと、3番目が玄関。これ、特にラグジュアリーな物件にはマストだと思うんですけど、1枚ドアの玄関よりも両開きの2枚ドアの方が、高級感出たりするし、その2枚ドアが叶わなくても、その材質とか色合いとかで価値を上げていくっていうことが、できると思います。で、あと、壁ペンキを塗り替えるとか、そういうちょっと下だけでも清潔感とか新しい感じっていうのが出たりすると思うんですよ。で、落書きがあったりとか、手垢がついてたりとかっていうところを見ちゃうと、やっぱり心の中での価値っていうのが落ちちゃうと思うんですね。で、あと最後に、これはインプルーブメントと違うんですけど、売りに出したいなって思った時は、家をまずきれいに片付けて、で、ステージングするといいと思います。で、これって人に会ったりする時に、私たちも口紅つけたりとか、髪に飾りつけてみたりとか、少しでも自分の印象をよく見てほしいなって思うのと一緒だと思うんですよね。で、家具が入っている物件なんであれば、クッション、ちょっと色合いのいいクッションを置いてみたりとか、キッチンにワイングラスとかフルーツを持って印象度をアップしてみたりとか、そういったことがどうかなと。それ今の私のベスト5ですけど、いかがでしょうか。すごいもうバッチリだと思います。もし補足するとしたら、ロサンゼルスの私のお客さんって結構こっちに長いこと住んでる人が多くて、20年同じ家に住んでますとか、そういう方多いんですよね。そうすると20年前の家にたくさん物があるから、一番最初に言うことは、とにかく物を減らしてくださいって言うんですね。やっぱりお家の中に一歩入ると明るくって広々してるっていうのが大事だから、そうすると結構一般の人のお家ってものすごく物が溢れてるから、もうお家に一番最初に打ち合わせ行ったら、ここからここのもの全部なくしてくださいとかって言って、まず物をなくしてっていうことを一番言いますよね。で、あとさっきのお話のちょっと補足でもう一個言うと、アメリカでなんかカーブアピールっていう言葉ってあると思うんですけど、特に一軒家とかだとみんなバイヤーの立場で言うとですね、1日に5件とか多い人だったら10件ぐらい回るから、パッてドライブに入っていって車を止めてお家の玄関に入るまでのアプローチがカーブアピール、つまり
お花が綺麗に植わってたりとか芝がバーってなってたりとかで家の中ももちろん大事なんだけども、そのパーッとアプローチを入るところのランドスケープを、裏庭はどっちでもいいんだけども表の庭だけ結構綺麗にしてもらうと第一印象が違ってて、でみんなたくさん見て回るからあんまりその頭に覚えてなくてどの家がどれだっけってなるから、やっぱり最初の印象を良くするっていう最初のもう人と一緒で第一印象をお化粧して、それを玄関周りというか庭のランドスケープも含めてカーブをアピールしてもらうっていうのも大事かなっていつも言います。賛成です。売りに出す直前に直さなきゃならないというかチェックしなきゃならないところは本当にそんな感じだと思います。多分ただね、この方今入居して間もなくて、これからしばらくここに住んでいくってなった時に自分も楽しみながらで売る時にもその価値が上がるっていう意味では、みんなが言ってくれた水回りものすごく大切です。でこの、我慢しながらね住んで最後にさあ売るわっていう時にキッチンきれいにしたりとかするわけですよ、私たちのサジェストンで。でこんなにきれいだったらもう売りたくないってみんなよく言うのね。成人するとこんなお家私住んでみたいって、いやいやちょっと待ってよ、あなた今まで住んでたお家でしょってなるので、水回りは自分が住んでいる時に直してもらっていいと思います。でも今直しちゃったらね売るのまた10年後よ15年後よって言うんだったら、それはその時に考えようよ。なんでかっていうと、例えば最近だとキャビネットってグレーに塗ったりするのが流行ってるのね。でも流行りの色ってその時やるとかっこいいけど、つまりそうそう2020年の色ねみたいになっちゃう。で帰ってこう80年代ぐらいにリノベし直した家に行くとみんな壁がこうキッチンが黄色だったりとかするんだけど、あの当時の色ねみたいになっちゃうので、もし自分もこう楽しみながらで売る時にそんなに手間もかけたくないっていうんであれば、あんまり流行にとらわれずにリノベをするといいかなって思います。あんまり流行にとらわれない方がその時代を反映しないのでいいかなと思います。であとは、売る段になったらいくらでもやりようがあって、自分が住むためにするリノベと売るためにするリノベって違うじゃない。で自分のためのリノベって自分がこうしたら嬉しいと思うからちょっと高めの石をね選んでみたりとかするかもしれないけど、売る時のリノベってもちろん天然石にした方が売りやすいですよって言うけど、でもこれ自体本当にピンからキリまであるじゃない。もう10倍ぐらい違うじゃない。でもとにかく石だったらいいんですよみたいな売るためのこう化粧直しみたいなのもあるのでそこまで考えないでいいかな。ただあんまり奇抜なやつを選んじゃうと好みが奇抜でね後で取り替えなきゃならないってこともありえるかもしれないので、その辺は反対に私たちリアルターって別にお家売るその瞬間とか買う瞬間だけに存在してるんじゃないから、例えばこの前買ったお家なんだけどリノベしようと思うけどこの後どうしたらいいみたいなの言ってくれればいつでも相談に乗れるよね。そうだね。あとちょっとリノベとは違うんだけど、やっぱり売る時って結局どれだけ上手に有利に進められるかっていうのがポイントだから、やっぱり価格設定の部分とかその辺重要になってくると思うんですけど、その部分ちょっと話すと、やっぱりマルティプルオファー、日本の物件ってだいたい売り出したら最初に来た人のオファーを入れて受け付けて、でその人ともう進めていくみたいに聞くんですけども、アメリカって売り出してたくさんの人が買いたいって言ったらそこでじゃあ受付日を決めて、じゃあ何人かの方が申し込んでいただいて、それでまたそれでその金額に対してもうちょっと高くでどうですかって上げていくことができるから、やっぱりいかに高く値段をつけすぎるとマルティプルオファーが取れないので、やっぱりリーズナブルな価格設定をしてたくさんの人に
オファーを入れてもらって、そうすると結果的に値段が上がるから、そこがすごい大事だなと思うのと、あとは見せる、綺麗にもちろんリノベで見せた後に今度は綺麗に見せてプロモーションするのもすごい大事で、最近ほとんど 90% 以上の人はもうオンラインで一番最初に検索して物件を探すって言われているので、そうするとやはりお写真がいかに綺麗か、それと最近はもう特にね、コロナで動画で見せましょうっていうのがどんどん進んでるけれども、ちゃんとプロの人に綺麗に撮ってもらうと、同じお見合い写真でも全然違う風に綺麗に見えるのと一緒で、もう本当とっても綺麗に見えるかどうかの第一印象ってすごい大事なんで、プロモーションの第一印象、プロモーションを綺麗に撮るっていうのもすごい大事だなって思います。私たち業者だってやっぱり最初写真をこういろいろ見て、その中でじゃあこのクライアントさんにはここが合うのかなって見るからね、写真ってすごくやっぱり大事だと思う。写真とかビデオとか。売る時のこう必勝技みたいなのがあるので、これはまた別の回でもう一回お話ししてもいいかもね。そうですね。はい。どうも質問ありがとうございました。ありがとうございました。なのでどうでしょうか。ありがとうございます。じゃあまた。ありがとうございます。またありがとうございます。